今日は発達障害の中の ADHD 注意欠如多動症についてちょっと話していきます。ADHD 2つ大きく分けるとすれば、のび太型とジャイアン型があるんですね。のび太型って何かっていうと、のび太ってぼーっとしてますよね。ぼーっと先生が話してる時もぼーっとしてますよね。あれ不注意、注意が散漫なんですよ。あー雲、先生が話してる時にあー雲なんかアイスクリームみたいな形だな、こっちああの子こうやってるなっていう風に注意が散漫なんです。これをのび太型不注意っていう特徴の中の一つに入ります。次がジャイアン型。ジャイアン型は衝動性と多動があります。衝動性って何かっていうと、ジャイアンってカッときたらすぐ手が出るじゃないですか。あれが衝動性です。物事を考えずにカッと行動してしまう、これが衝動性。次、最後に多動。すごく落ち着きがないとか動く、これが多動です。この2つが大きく分けるとすれば、この2つになります。で、ADHD の子の特徴として、ワーキングメモリーが低いっていうのがあります。ワーキングメモリーって何かっていうと、ワーキングメモリーは情報を一回保持してそれを処理していく同時にっていうのをワーキングメモリーっていうんですね。脳の機能です。で、例えばどういう例が挙げられるか、例を挙げるとすれば、僕は小学校の先生なので、子供たちに、はい、教科書の99ページ丸2番をやってくださいって言うじゃないですか。これワーキングメモリーが1個しかない ADD の子のような、子だったら、先生なんて言った、どこやるぞって言います。で、そこで僕も知らないときは、先生なん一回言ったろうがみたいなねことを言っちゃったんですよ。でもワーキングメモリー1個しかないっていうことを聞いたので、これからねどうしたらいいかっていうお話をしていきます。ワーキングメモリーが1個しかないから、教科書を出してっていうことが一つ情報があるんですね。その中で99ページが2つ目、3つ目に丸2番の問題を解いてっていうのが、3つの情報があるんですよ。なので最初の教科書出してっていうので、この箱の上にの1個しか乗らないのに1個乗っちゃうんです。で、次から次に情報が、99ページ開いて、次は、問題2番解いて、だから乗り切らずにポロポロ落ちちゃうんです。逆に優等生タイプの子たちっていうのはワーキングメモリーがたくさんありますから、教科書出してって言われても OK だ、99ページ丸2番なんてことないですよね。じゃあどうすればいいかっていうと、一時に一時の 原則っていう指導方法があって、何かっていうと、1回の指示で1個しか言わない、1回の指示で1個です。やってみますね。はい、教科書を出します。99ページです。丸2番の問題を解いてくださいっていうふうに1回の指示で1個、1回の指示で1個っていうのが一時に一時の原則って言います。例えばこういう時も使えるんじゃないですかね。あのバタバタして、お子さんがいらっしゃる方はバタバタして、幼稚園の準備をしている子供に、早く靴下履いて上着着て、はい、リュックからって行くよみたいなね、じゃなくて一時に一時です。はい、リュックから、靴下履いて、靴下履かせる、はい、上着着て、上着着させる、カバン持って、持つ、1回で1個の指示っていうのをやっていったらいいと思います。では、
今日も YouTube を見ていただいてありがとうございます。チャンネル登録とコメント、そしていいねボタン押してもらったら嬉しいです。ありがとうございます。